もうどうやっても消えない不安ならば共に越えて行けばいいよ。そんなもんか聞き飽きてるのに寄り添って寄り添いすぎて一つになった瞬間窮屈になる、oh、心配ないよって強制張って笑うように泣いていたんだろう。大切なもの抱きしめたまま許せない。